定置網に行っていろいろ魚しました。お疲れのところと思いますが、しばらく私の話を聞いていただきたいと思います。さっき烏帽子岩の話がありました。その昔私は烏帽子岩に誰の許可も得ないで上陸しました。草も木も生えていませんけれども、水たまりにきれいな魚が泳いでました。なんだこの魚と思いましたら、沖縄の方にいる銀イモリというきれいな魚です。それが波がしぶきバッと上がった水たまりに泳いでいます。何匹も泳いでいます。沖縄の方から銀イモリだけが来るのかというと、長丁魚とか旗立てだとかそういうのは8月頃からずっと周囲に流れて沖縄の方から流れてくる。とても可愛いいい魚たちだ。ところがこれは2月になると寒くなりますから、一番冷たい時、かわいそうにみんな死んでしまいます。こういうのを死滅回遊として毎年来るけれども2月で終わり、まあ半年ですね、茅ヶ崎の海との付き合い。ところがもっと1年のうち1日か2日のお付き合いと、そういう魚もいます。例えば烏帽子岩に海中に本田原が生えてます。本田原というのは浮き玉がたくさんあってますから、本田原がちぎれるとそれが浮いて流れてきます。流れ藻と言います。その流れ藻に乗っかって、要するに自分じゃ泳がないんです。流れ藻に乗っかって移動する。で、それがですね、流れ藻に乗って北の方に行く、福島の方に行く、それから今度北太平洋寒流というありまして、ハワイの方に行きます。ハワイに行って、それからガム島、沖縄、大体1年かかって、また相模湾に戻ってきます。あ、次に1枚だ。それでこの相模湾はずっと開放的な海ですから、ずっと潮の流れが、南の方に行きます。で、そういうことで、花おこぜというのは1日か2日しか1年のうちで茅ヶ崎の沖にいない。あとは通過してちゃう。で、これは実に私たちにとっても不思議な魚で、だから水族館にもですね、こんな見たこともない魚とれたよと言って、高く売りに来たことがある。それはハノコゼ。それは流れ藻に乗ってるとヒレがちゃんとつかめるようです。で、だけど魚のくせに泳ぐことができない。次お願いします。これは江ノ島にで見つかったアジさん、弁天もと弁天様、学名も江ノ島演出弁財天にずっと、ちっちゃな、こんなに絵がありますけども、5ミリくらいの小さな包装です。それがまた
ユナという構想について寄生しております。これは江ノ島の海岸で見つかりました。その後、九州の方まで見つかりました。次お願いします。で、相模湾は生物の宝庫だと言いますが、それは誰かが調べたのが残念なければわからないんです。で、これは昭和天皇が一番一生懸命にやって調べてくれました。昭和天皇は江ノ島水族館に9回生物学者としておいでになって1時間半一生懸命に調べてくれました。で、ある時昭和天皇が弘前さんって言った。エボシイワの周りの海の生き物を調べたいんだと。だから漁業組合に行って話を聞くじゃないかと。私は勝手にエボシイワに行きましたけども、天皇陛下は漁業組合の人たちにちゃんと OK をもらってからやりたいと。とてもね、天皇陛下というのは偉いんだけど、優しい、そして心配りのできる人です。で、私は漁業組合に行きました。天皇陛下がやりたいんだから。そしたらみんなで相談して返事するって。で、一向に来ないんです。で、私はまた、これじゃ困ったなと。で、茅ヶ崎の漁業組合を決めました。皆さん勘違いしてんじゃないかと。昭和天皇はちっちゃな歌人だとかクラゲだとかいろんなことを研究してるんで、皆さんが商売のやってる漁業の方は全く関係ないんだ。だから税務署となんとその関係ないんだから、だから何にも心配することないんだと。で、昭和天皇がやろうと思えば県知事に言って何月何日に行くからなと言えば、あんた方反対もできないだろうと。で、それがそうじゃなくて、昭和天皇が私を使いに出して皆さんどうぞよろしくということだ。それでまあみんなも安心して、ああそれだったらどうぞということだよ。で、昭和天皇なさいました。で、昭和天皇がいろんな人に頼んで、それでいろんな分野のことをやりました。だから例えば海面動物というのはスポンジですね。これのともにも私の恩師である谷寺千治先生が海面があると。そうすると昭和天皇のところの人が弘前さん、谷寺先生にお願いしてもらえないかと。そういうんで海面動物の本を4年もかかって出版すると。そうすると相模湾にはどんな海面動物がいっぱいいるかというのは全部わかる。それがカニ、貝、いろんなことでわかります。だから初めて相模湾は宝の山だと。ものすごくいろんなものがいるんだと。他のものでは、他のところでそんな調べたところないです。駿河湾であろうと富山湾であろうと、そういうところはないし、おそらく外国でもないと。これは昭和天皇が生物学ご研究で頭を下げて、それぞれの学者の人にちゃんと調べてもらって論文をまとめてもらってということでやって、相模湾は宝の山だと、宝の海だということが分かりました。次お願いします。で、昭和天皇が調べられたものの中には、向こうの方にあるのはホトクラゲというクラゲですけども、泳ぐことができない。で、歯ってあるし、で、これは江ノ島の沖70メーターぐらいのところで見つけたクラゲです。こっちのカニはですね、ハタグモンっていって、昭和天皇が乗っておられた船がハタグモという名前だった。それでその子が、これ、5ミリぐらい。うわぁ、こんなちっちゃい。そのちっちゃなカニのハサミに、また急ぎんちゃくがついた。
で、そのイソギンチャクは何でついてるかというと、イソギンチャクとかクラゲとかみんな毒を注射する手法というのを持ってた。だからカニが食べられそうになった時にチュッ、相手の魚の口でも何でもやるとそれで助かると、そういうハタグモグミというのをやっぱり見つけておられる。で、このハサミを持っている特にイソギンチャクがついてるのは熱帯の方にはたくさんそういうカニがいたりしました。だからそういう点の関連性も調べられました。次お願いします。で、表面には皆さんがよくご存知のアジだとかサバだとか言われますが、時にこの茅ヶ崎の沖にも海にもサケが泳いでる、ニシンが泳いでる、ホッケが泳いでる、北の海の冷たいところの魚が泳いでる。で、私は江ノ島水族館にいたときに朝早く定置網に行っていろいろ魚を探してた。ニシンを見つけました。で、ニシンを見つけて方法を積んで水族館で冷たくして買いました。ところが天然の海では冷たい水のところにいて、大体どういうかというと18度、18度よりも冷たいか暖かいかで、例えば暖かいところにいる魚で冷たいところにいる魚が違う。で、それがですね、鮭とかニシンが下の方を泳ぎます。この暖かいところ、上の方は全部暖かい水ですから、いろんな暖かい魚が、その下の方を今度は千島の方から冷たい水が流れてる。親潮潜流と、潜ってる潜水艦の潜ですね、親潮潜流と流れてる。そこにたくさんいるんです。で、流れてきた時にこの相模湾にいくつかのタイという山があります。そこにこうぶつかると潮がぐっとぶつかるから、その潮がぐーっと行くとあったかい水のところに出てくる。で、そこで鮭だとか地震だとか言われます。ただかわいそうにあったかい水じゃダメだ。だからもう2、3日で死んでしまう。ですから皆さんがなかなか見る機会はないんですけども、この相模湾は深いところには冷たいところがいます。次にお願いします。この赤い方のカニセ、エゾイバラガニといって、葉山あたりの魚市場で売ってるぐらいにカニがたくさん深い海でいるんです。エゾの名前がついてるように北の方がずっといるんです。で、それから向こうのメンダコといいまして、長井のところで800メートルも深いところから釣り上げた、ね、タコです。で、これは生きて江ノ島水族館に届けてくれましたから、いろいろ観察できましたけど、足がタコのように足が短いないんだよ。短いから足がぐるっと着陸するときにはブレーキかけると、いろんなことで普通のタコと全く違う動かし方をした。そういうような魚がやっぱり深い海のところにはおります。それでもっと深いところ、もっと深いところと次お願いします。もっと深いところというのはもっと冷たい水、世界で一番冷たい水はどこかというと南極の水で、しかもしょっぱい、
それと一番重い、一番重い水が当たり前のことですが、一番深いところにずっと落ちていく。でその深いところの水がだいたい1000年かかって日本にやってきている。でこういうのは放射能といろいろ調べてみるとそういうふうに分かる。でそこのところにですね、結構また深いところにもいろんな魚がおります。提灯アンコウというのはね、深いところだけじゃなくて、ラッキーなことに、実は江ノ島水族館の時に鎌倉の海岸でですね、夕方、2月ですけども、男の人が2人海岸を散歩してた。だから黒いこういうボールが波打ち際に転がったんで、ポンと蹴っ飛ばしたらパーって光った。おお、これは発光水だと。ということで、そこらにあった段ボールを蹴っ飛ばしたい。そして鎌倉からは江ノ島のバスに乗って、1時間ぐらいかかって江ノ島水族館に持ってきた。で江ノ島水族館でもう暗くなって閉館してたんですけど、どんどんと叩いて、でこの生きたってどんどん、それ当直の人が見たらもう乾いちゃってる、乾いちゃってる、死んじゃってるよと。そんなことやらない、せっかく持ってきたんだと。入れたらまたバーッと光る影響だし、そんなことは常識じゃないんですね。深海魚が水の中上がって1時間も。それで横須賀の博物館の館長の羽田八田さんという方が発光生物の世界的な権威だと。で先生大変だと言うんで、当直の人が羽田先生に電話した。羽田先生もそんなバカだと言って来られた。そしたらまたバーッ。それで、今のところその魚のそういうことが提灯アンコウについては世界的に一番記録になっているんです。でそれからですね、次お願いします。海の中には光が届かない。だいたい光が届くのは2200メーターですよ。200メーターから下は光が届かないということで深海と言います。深さじゃなくて光です。深海という、その真っ暗のところでこういうふうに乙姫の花笠、真っ暗いところでどうしてこんなに綺麗なものがいるんだろう。これはクラゲの仲間。クラゲというのはいつもクラゲじゃなくて、クラゲの次はポリプ、ポリプの次はクラゲ、世帯交代をして世界で一番大きいポリプというのは乙姫の花笠。それから次お願いします。これはもう今予言機って売ってないんですけども、非常に綺麗な貝で、この相模湾にもいます。これはこの貝のとこに切り込みがずっとあっている大昔の貝で、それで、化石しか見つかってなかった。それが生きた化石が見つかったというんで、で、日本から生きた貝をイギリスに送ったものすごいお金を送ってくれた。これでうちが建てられた長者になったというんで、長者貝という名前もついてくるぐらいの貝が、これも綺麗な貝がこの茅ヶ崎の沖の海にもいるんです。それでところでその次にまだ茅ヶ崎の沖の方、だいたい20キロぐらいの沖のところに、口も
胃袋も腸も肛門もない、なんじゃこりゃというような動物がおります。でこれは一番初めには、今から45年ほど前にガラパゴス島の沖合で、アルビン号というのが発見しました。で次お願いします。これが日本でその後鹿児島の海で見つかった薩摩放流の新聞のニュースです。次お願いします。これがですね、こっちにチューブワームとなっています。これが口も胃袋もお尻の肛門もない生き物だよ。でこういう筒でちょうど指の太さぐらいですね。でこれで周り頭の方だけこう赤いのが出た。それと羽織の間ってね、日本では薩摩羽織虫、この茅ヶ崎では相模羽織虫、そういうのがありまして、鹿児島の水族館では薩摩羽織虫、それから新江ノ島水族館でも飼育してます。だからただ見たところ全然動きも何もないんだから、なんだこんなん全然つまらないっていうんで素通りするお客さんたくさんいます。ですから今度新江ノ島水族館にも行かれた時には、分かんなかったら係の人に、どこにいるかと聞けば、あこんなとこにいるのかと言うんで言います。それでその江ノ島水族館にもいるのが、向こうの地図にあるように茅ヶ崎の日からずっと20キロぐらいのところに、ここにですね、ずっと西相模湾活断層というのはパンザー山麓と接続して、それでずっと溝ができて、そこから熱水がバーッと出たり冷たい水がバーッと出たり、そういったところに行きます。熱水といっても例えば80度のお湯にとても熱くてってことですね。湯の跳ね上がるというカニがワンサといるんです。そんなバカだと、どうしてそんなことで生きていられるのか。でこういう私たちはみんなお日様のおかげで野菜を食べたいどこで、で例えばライオンにしちゃって、ライオンの餌になる動物のそれはまた餌、それは光合成生物という。ところがそういう光と全く関係ないバクテリアだけで、化学合成生物というのはこの口もない胃袋もない、それでちゃんと生きてる、そういうのは多い。でだからいろいろなことがありまして、これがですねバクテリアを共生させて、いるのはだいたい体の組織1グラムに1000万というバクテリアがいて、それでもって、消化器の代わりをしている。それでそれがずっと増えている。でそんな深いところだけじゃなくて、逗子の池頃のところじゃ、池頃の大学校だ、あそこのところにですね、370万年かかって1200メーター海底ずらっと隆起してきて、今陸地になってる。そこにやっぱり白ウリガイ、次お願いします。これですね、この白ウリガイが陸地にもたくさん化石になっています。でそういうような私たちから言うととんでもない生き物も相模湾にいますから、だから私たちはまだまだ種類が生きるだろうと思っているわけです。次お願いします。どうなってんだアサリとあります。
アサリがまるでいなくなっちゃったよ。茅ヶ崎の海岸も昔は言葉がいいというのに助かってんで、たくさん取れたと。そんな話聞きません。石川先生のお話で茅ヶ崎の海はずっと砂浜ができましたけれども、そこに住んでいる生き物はいないんです。昔はいたんだけどもいない。アサリだってですね、今本当にいなくなっちゃった。それで私は実は昔江ノ島水族館にいた時に、江ノ島水族館の魚はみんな死んじゃったことがある。新しい海水を水族館に入れました。新しい海水は入れた途端に魚はみんな苦しがって暴れてかわいそうに全滅で、なんでそんなことがあったかというと、後で分かったことですが、農薬の BHC という有機塩素系化学系の農薬 BHC というのは川の上流の方で使った、それが流れてきて、川から流れてきて海へ来て、その水が水族館に入った。水族館の魚が全滅した。大変なニュースのはずなんですが、方々でそういうことがあって当たり前になった。だからニュースにもなりませんでした。で、これは昭和、46年に製造禁止になりました。もう作っちゃいけないと。ですけども、ダイオキンだとか DDT だとかいろいろなものが今でも作られている。次お願いします。この梅、赤西、西というのはおでん屋さん、おでんなんかに出たもの、今はもっと食べられません。いなくなっちゃった。どういうのかというと、この赤西とかいろんな貝のメスの体の中に、メスの体の中にペニスができる。それで卵を産みたくても邪魔して出てこない。だから全部子供は出てこない。横須賀の方じゃおでんの場合なんかで1年間に100トンぐらい取れたら今ゼロです。それが方々で出てくる。気がつかないやだけども、どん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 減ってる。じゃあさっきのアサリもどうなってんだって。これは有機スズ化合物のが原因で、これを実験的にやってみると、有機スズ化合物を水にポタンと、だいたい1000メートルのところに二滴落としただけで、みんなそれはおかしくなっちゃう。インポセックスだ。で、これを使っちゃダメだと言えないんです。有機塩素系化合物も、有機スズ化合物も、こういったものは実際に、使っていけない。あ、使われてる。使ったものは海へ、結局川から、下水から、全部そのまま江ノ島水族館で魚が死んじゃったように、毒は残って私はそれで悔しくて江ノ島水族館をやめて、そういうことが退治ができるようにというので野生水族繁殖センターというのを作って35年間頑張ってきておりますが、残念ながら全くお手上げです。これから海の生き物は世界中、日本だけじゃないです、世界中がどんどんと減っていくよ。これはもう今そういう前兆が出ているわけです。だからそういう点では国家的な事業の毒消しの研究開発を日本だけでなく
世界に呼びかけてくださる方、そういう方はやる気満々の河野大臣を置いて私はいないと思います。ぜひお願いいたします。終わりにあたりまして、お集まりくださった皆様にこのことをお話しする機会を作ってくださった伏見さんはじめ会員の皆さんに厚く御礼を申し上げます。ありがとうございました。